自慢のエンジンからご紹介しましょう。ヤマハフォースト25馬力。これは2014年に乗せ替えられています。ちょっと光りすぎちゃう。ピカピカやね。口から見たらピカピカ。ピカピカエンジン。おとなしいし。使用頻度もものすごく少ないそうです。この辺のカウルに傷がありました。岸造船所、和船の19フィートです。この造船所は愛媛県新居浜市にあったそうですけど、今は閉鎖されているようです。がっちりした船体ですね。傷みが少ない船です。ガンネルもやり替えられているみたい。かんざしとタツをやり替えるんであれば、近くの腕利きの FRP 屋さんご紹介します。ここまでね、これぐらいまで広くして、ほんでここにタツ、ここジャケット、バッテリー、バッテリーと工具箱が入ったみたいな。現在は漁船登録のみです。小型船舶を登録する場合は法定備品が必要です。これは敷いてあるだけでしょ。敷いてる。まあ、ちょっと柔らかいっちゃ柔らかいけどね。まあでも気にするまでも、まあ、水が入りすぎて溢れてっていうと走るから溢れ出る。全速で走る。だから水がなくなるから。うんうん。言うとなくなりますね。なくなるやろ。もう全然力がいかなくらいなる。はいはい。これはもう反対に走り出したらドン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 入ってくるようにつけて。そういうスカッパーをつけて、そんな風に削っとるわけ。